日はまた変わったゲストが。そうですね、溝口達也さんとおっしゃってですね、武蔵小杉なんていうね、高層タワーマンションのある地域から来てます。家流れませんでした？近くにですね、役所がいまして、でお電話したらもう本当にですね、逼迫した声でですね、直ちに逃げてください逃げてくださいって言うんですよ。で一応ちょっと高いところに数メートルだけ逃げたんですけどね、なんてことなかったですね。北島さんと溝口さんってどういう関係があるんですか？私がインテリジェンス部会っていうのをやってて、まあ部会長っていうんですかね、そこの危機管理学会、日本安全保障危機管理学会の研究員ですね。研究されてますよね。僕はだから今結局ですね、いろいろな研究はもう本当にやりたいんですよただそれが現実はやりたいんですけれども、それを阻む人間関係っていうんですか、個人的な私事で恐縮なんですけど、それに気を使っちゃったりして。なんかそういう勢力があるわけですね。勢力ってほどの勢力じゃないんですけどね、その訴訟問題みたいなものが発生しちゃって、なるほどね、それは深刻ですね。ただそうは言ってもやはり努力していけば必ず何か報われると。報われるし、それから天は味方してくれるっていう、いいかもしれない。溝口さんってマンションですか、一軒家ですか、今住んでるのは？今一軒家です。だからね、平屋平屋木造ですね。平屋木造だから台風が来たら流れちゃうかもしれませんよあそこは NEC の工場があったところじゃないですか。で今残存してる NEC もあるみたいなんですよね。だからやっぱり多摩川のね、やっぱり一番の危ないと、そういうぬかぬるんでるっていうかね、そういうところだったんでしょ、あそこ。でもどうなんですか、今年まだその大雨っていうのはね、去年みたいなあれはまだ来てないんだけど、対策とはしてないんですか？一応行政がどのように動いてるかっていうのが、やはりですね、何かあるとパニックっていうんですか、もうとにかく避難直ちに避難してくださいっていうような感じで、実際にどのようになっていくのかなっていうのが予想がつかないっていうのが。辺は川崎市中原区と言わないかな。だから川崎市としては対応っていうのは何か考えたりしてるっていう情報はないの？例えば消防機関とかそういったそういうような、警察機関とか、もちろん自衛隊機関とかですね、派遣されるところだね。だから何かあればレスキューというもので、行われるはずであるというふうには思っているんですけどね。いや、なんかもしまた川が溢れたりすることがあるわけでしょ。十分に考えられるんですよね。だから夜景を見てて気づかない光がこうこうと光ってるんですけどね、一体全体どうなるのかなっていうふうに、前水没でエレベーター止まったりとかしてしまいましたよね。それで降りる時にはいいんでしょうけど、上がる時にはちょっとっていう方もいらっしゃると思うんですよね。北島さんに聞かない、降りる時のが辛いですよね。降りる時は辛いですよ。階段は降りることのが辛いと思うんですよ。大きな筋肉を全部使うので、から膝にですね、体重の何倍もの圧力かかるんで、降りる方は辛いです。膝にかかった圧力がかかるんですよ、体重がね。だから登る時よりも実は降りる時の方のが大変なんだ。足にはダメージが結構くるんですよ。
その時は分かんなくてもうね、ん、まあそれはコンビニにちょっと行ってきますっていうわけにいかないんだよね。それは災害の時にですか？タワーマンションに住んでる人が。だからタワーマンションは怖いと思ってるんです。だからタワーマンション住んでもね、2階3階だったらいいけど、それ以上だったら難行苦行でね、停電の時なんてね、まあエレベーター使えないじゃないですか。それは大変なことですよ。大体ね、もうあの辺はもう不動産とかそういう建築を作るの業者はこういうことが起こるってハザードマップもできてるわけですから分かるわけですよね。水害がこの水のあれが来る、そういうところに地下に発電所を作っちゃうっていうのはね、そこのところからしてまずあれですよね、まずいですね。ですよね。まずいですね。うん、やっぱりね、まあ発電所変電所の類はね、水かぶったら終わりですからね。だから消防を駆けつけてね、放火にしても何にしてもね、水はなかなかやらないんですよ。そうですよね。だからそういう面からするとやっぱり武蔵小杉ってすごいこう急激に発展しちゃったでしょ。確かに例えばですね、便利だもんね。マンションができたから、例えば日吉ってあるじゃないですか、日吉からずっと歩いていって小杉を通って、で例えば武蔵小杉の北の方に行くと何ていうんですか、その武蔵小杉をなんかの影響を受けたようになんか一見栄えたような感じがするんですよね。まあでもね、今はねこういうふうに暑いから、暑さで暑い暑いっつってみんな干上がってるかもしれないけど、これが台風が来たら大変ですよね。なんかね。いや台風だけじゃなくて、例えばゲリラ豪雨だとか、ね、それがもう1時間に80ミリとか、90ミリとか平気で来るわけですからね。だから地味にそういったなんか自然災害って起きる可能性って否めないとも思うんですよね。もうだから UFO なんて見たら出られませんよ。UFO は突然今 UFO の話になりましたけどね、前ちょっと東の方僕ずっと見てたんですよ。そしたら何かあったんですか、東に。いや初め星かなと思ってたんですよ。で何か尾ひれがついたようになんか尾ひれがついたようなんですよね。それで動いてるんですよ。で目の錯覚じゃないかなと思って、でおかしいなと思って、それで望遠鏡をですね、もう致し方なくもう固定してずっと見てたんですよ。そしたらやはりなんか望遠鏡がなんか手で動いちゃって、だからじーっとなんかその例えばアルミサッシのところにこうですとか、そこにこう目を固定してどのように動くかってこうじーっと観察してるんですよ。そしたら間違いなく動いてるんですよ。で微妙に微妙に動いてるんですよ。それで4日ぐらいしたらまた出てきて、で今度星って普通東から西に動きますよね。なのに今度なんか全然違うところに出てきちゃってるんですよね。同じ星ものがですよ。どういう形してたんですか。いや普通の星みたいな丸いような形で、ただ先ほども言ったように申し上げたように尾ひれみたいな、なんていうんですか、こう要するになんかこう大きい星みたいな丸い形に線がこうついてるみたいな。飛行機じゃない。飛行機だったらこう動いてこう安定してこうどこかにこう動いていくじゃないですか。それなくて。なるほど。どうですか、北島さん。私はね、それは間違いなく UFO でしょうと思います。秋山さんに説明した方がいいね。秋山誠さんに説明していただいたらスキッとしますよ。それは錯覚ですっていうかもしれない。言うかもしれないですね。だから例えばなんか地底人の話とか、例えば
芦ノ湖なんですか？箱根芦ノ湖、海とかそういう龍神さん、何か龍神さんというとなんか出世するためには何かこうなんですか？まあ龍神さんだけじゃないですけどね、あとねいろんな神様のご利益があって、その悪魔払いっていうかね、変な悪霊払いがどの神様で、男女の仲がどうで、それから病気がどうでって言って全部担当が違うんですが、それもいいんですけどね、よく僕子供なんか見てるんですよ。で子供見てると親がですね、例えばこうしなさいああしなさいって言って、例えば姿勢を正しなさいとか言って、でもう授業としないうちにですね、もう子供なんて姿勢変えちゃって、例えば店員さんの目というかこうじーっと店員さん見たりしてる。でそういう中でこう子供ってなんかこうすぐもう10秒もしないうちに動いちゃって、親はなんかこうしなさいああしなさいって言うけど、もしかしたらそれってしつけという大義名分の上にですね、もしかしたらなんか親のそのなんか世間体を気にしたりですとか、もしかしたらですけどね、エゴかもしれないし、なんて思っちゃったりしてる部分もあるんですけどね。なんか急に話が飛んじゃって、いろいろ深いことを考えてるわけですそうね。ですね、次にもし9月ぐらいに生きてたら、そうですね、また出てくるっていうね話で、よろしくお願いいたします。死んじゃってるかもしれませんけどね。その時はその時で、危機管理学会だから、危機管理学会ですから、危機管理をするというね。それはすごい大事だよね。